こんにちは。今日はこのマウスコンピューターの本体に USB-C のインターフェースを追加して、ATEM Mini をつなげるところまでやってみようと思います。さあ、まずはここ蓋開けて、グラブを外して、それでこっからなんですけど、光がよく入って見えますね。この白いところ、これが PCIe の ×1 っていう端子。これがまず見誤って、こっちのこれがね、かける4なんですよね、端子が。これがこういう向きですよね。こういう感じでね、入るわけがないと。で、頑張って調べました。調べた結果、じゃん、こういうのがあるんですね。この PCI Express ×2 から ×16 ボードを PCI Express ×1 バススロットへ接続する変換ケーブル。これを見つけて、もうこれしかないと。もうこういうことしなければ、もうグラフィックボード、このスロットがついてるグラフィックボードに変え替えるしかないと思うんで、変換買いました。ただこの変換、当たり前ですけど、ここ見れば分かるように、本来であればこうサクッと刺して、こっちのブラケット止めて収まりますよね。だけどこの変換、はい、保護テープを剥がした状態で、一番上はここ ×16 はグラフィックボードだから、であれは1.5スロット分占有だったかな。あんまりきちきちにしたくないけど、どう？ここにつくでしょ？こんな感じで、この下から1番目2番目が使えるけど、ここにファンがあるから、あんまり基板を近づけたくないから、一番下のスロットにこれをサクッと刺して、で、16、×16 のコネクタっていうか、スロットが使えるようになりましたと。いや、話したいから一番下から2番目がいいか。下から2番目にしよう。下から2番目にこの変換を挿して、一番下にインターフェースが来るように、これをこうして、こうして、ガッチャンコと。ただこれもう見てわかるように、下にこれだけこの高さが出ちゃうわけで、そうなると当然ここのブラケット止まらないよね。当たり前だけど、ちょっとこれをなんとかするのが今回のテーマ。ちょっと考えます。今、インターフェースボードの付属品があるのを思い出して、これっすよ。こう2種類、このプレートがついてて、ロープロファイルブラケットっていうのがついてて、ちょっとこっちの通常サイズだと、この下まで刺さりきらないから、このブラケット部分が、ここの
固定ビスのところに届かないということで、この付属品に変えてみたら、ちょっとまだ変えてみたらってここ付け替えただけですけど、まだこうネジ2本でこれを交換してこういう感じで、こう長さの違いがわかるかと思いますが、これなら固定できるんじゃないかなと思って、いけるぞ。いや、このコネクターが邪魔なのか。はい、いや、いける。このコードがうまく折りたたまってくれれば。いや、これいけたな。ネジセット取ってきました。で、このインターフェース使わないところだいたいこういうのがくっついてて、これをくねくねして折って外すようになってるんで、これを外すのを忘れずに。先日のドリキンさんの7万円台自作 PC の時に、確か西川善治さんが言ってたと思うんだけど、あのパソコンパーツはしっかり止めるところはミリネジで、軽いものを止めるときはインチネジっていう、合ってるかな、確かそんなようなことを言ってたんで、まあ実際あの合うか合わないかはその場で各自ご判断っていうことだろうけど、まあ一応それを参考に、まずはグラフィックボード、これ多少このきしめんケーブルでグラフィックボードが向こう側にギュッて押されてるから、ちょっとこっちで押さえつつ、これが持ってきたブラケット固定のネジ、これあれ？ん？穴がないぞ。選べないか。じゃあここインターフェース塞がってた2枚とも外します。ネジ穴が一番下のスロットだとなかった。ん？届かない。ああ、じゃあやっぱりコネクターを一番下を使って2段目にインターフェースボードを持ってこなきゃダメか。こういうこと？こういうこと？うわ、ファンがギリ。あー、でもどっちにしろあれか、ぴったりではないんだな。とりあえず固定するっていう感じか。これ心配だな。どうしよっかな。こうしてきしめんケーブルの逃げる場所が、まあ、横に逃げたからいいか。これで逆に癖がついてたらよかったけどな。こうか。いけた？ここねじれてんの気に入らないね。これでいけたかな。でここで止めよう。いや、これ怖いな。このレバーがちょっとクイッてこっちに行ったらファンに当たるよな。まあでもしょうがない、これよりやり方がないから。さあ、電源ケーブルと HDMI 端子をつないで、マウスをつないで、でスイッチを、スイッチどこだ、はい、でさあ、どこ見たらいいんだっけ。はい、もうすっかり荒れ果てましたけど、なんとかね、今このこれが今回追加した、インターフェース USB-C のインターフェースボードで、これ家計用のスロットに挿すボードなんだけど、こっちのマザーボードが家計1が2つ空いてる状態で、家計16が
グラフィック刺さってる状態で、掛け4の空きポートっていうのがなかったんで、この掛け1を掛け16に変換するコネクタを使って、この掛け4のボードをつないでます。ちょっと今カチャカチャうるさかったから窓閉めた。インストールの手順としては、このグラフィックボードを外して、このマザーボードにあるスロット、 16×16 のスロットにこのインターフェースカード、インターフェースボードを直接挿して、でドライバーをインストールして、まずこのインターフェースを認識させて、次に動作確認として、このグラフィックを挿さずに、この変換コネクタを介した状態でこのインターフェースを接続して、この USB、 これ確認のためだから何でもよかったんだけど、 USB のヘッドセット、これ今電源入ってますけど、ヘッドセットとこの ATEM ミニの USB-C を挿して、こっちのモニターで ATEM ミニの映像が出るかを確認して、それでグラフィックボードを挿してまた同じ動作ができるかどうかっていうのは、この PCIe の、スロットの排他的な関係があったら結局使えなくなっちゃうんで、それを確認するために1個ずつ挿して確認するっていう、そういうことをやってみました。最後のグラフィックボードを、今この状態がもう最終的にこの蓋を閉じる状態なんだけど、これの一つ前、グラフィックを挿さずにこっちの USB-C と USB のコネクタが使えるかどうかを確認するときは、このマザーボードのインターフェースにはディスプレイポートと DVI と、これなんだっけ、これしか映像出力の端子がなくて、この古いモニター、これプロライト E1900WS、これ1440×900っていう解像度のモニター、これ Windows XP の時に使ってたやつだと思うけど、これをとりあえずこっちのマザーボードの、この CPU 内蔵グラフィックがあるんで、映像の出力はこれで確認できるから、このインターフェースが認識されてるとか、そういうチェックはできるから、最終的に使いたい仕様にこのグラフィックを挿して、最終的な仕様として、で確認ができたんで、これでなんとか今日のやりたか今日のっていうか、この USB-C を追加するっていう目的は達成できた。よかった。もうこれできなかったらどうしようと思ってドキドキしたけど、まあ、久しぶりに自作 PC やったなっていう感じ。これはもうさっき前半で話したけど、これもう最悪グラフィック外して、もうか本体マザボの ×16 のスロットにこれもうインターフェースつけようと思って、もうこっちの標準のブラケットに戻したけど、またさっきのこのロープロファイルのブラケットにつけて、下の方の空いてるところにこれが出てくるようにつけたいと思います。 CPU クーラーもファン外して、これファンの裏側がね、すごいホコリがついちゃってて、多分それがちょっと音がうるさくなる原因になるような気がして、ウェットティッシュで拭き取りました。で、このクーラーのフィンの隙間に入ってたホコリは掃除機で吸い取って、まあ、あんまりね、ここまで長いこと放置することないんだ、たまに掃除した方がいいですよっていうことでね、こっちのインターフェースはこんな感じ。まあ、ロープロファイルなんで、こっちの方隙間空いてるけど、もうこれしょうがない。そんなね、このコネクタ挿すのそんなギューって力必要なわけじゃないから。で、この下はね、開けなくてよかったね。でもまあ隙間が空いてりゃ風が空気が出たり入ったりして、まあいいでしょう。